ようこそ。今日は腹筋です。でもそんなにハードな腹筋ではありません。カールアップ、そこから、足を、ね、上げるニーリフト、そこから、シングルレッグストレッチにつなげていく、その、エクササイズを流れるようにスススススと楽しみながらやってみようと思います。ぜひ朝にぴったりだと思います。朝の気軽な腹筋としてお使いください。それではスタート。ではこのようにボールを2つ準備してください。なければ枕とかクッションとかうまく利用して、でよいしょ、肩甲骨の間ね、ここですよ、こことここに入れていきます。でうまく乗っかって、まずは自分の大胸筋しっかり広げてね、胸鎖乳突筋頑張らせすぎないで、鎖骨しっかり外に広げて、上腕骨頭を肩甲骨下げて、しっかりボールの外に落としてあげる。ふうでさ、足もしっかり踏ん張っとかなきゃね、つま先が浮いたりぷかぷか足が浮いているようでは頭上げてこれません。さあ肋骨のすぐ下についている腹横筋を使ってきちんと肋骨シャツを下ろすように整えてあげてみてくださいよ。息を吸って吐いて、お腹ストーン、肋骨下げる、吸って緩めて、吐いて、お腹ストーン、肋骨下げて、マットも少し足で引いてハムストリング入れる、吸って緩めて、吐いて、お腹ストーン、マット引いて肋骨下げる、吸って緩めて、吐いて、お腹肋骨下げて、マットもしっかり引いといてください。吸って緩めて、吐いて、マット、お腹肋骨も下げる、吸って緩めて、吐いて、マット、お腹肋骨下げる、吸って緩めて、吐いて、マット、お腹肋骨下げる、吸って緩めて、ラスト、マット、お腹肋骨下げたら、それがもう基本よ、基本そこでいてください。そこからゆっくりといきます。ボールをまずキャッチ、外にキャッチで、ただ掴んでるだけじゃなくて、外に少し指の力使って引っ張っときましょう。ではいきます。吐きながら、マット、お腹肋骨下げたら、アップアップアップ、ゆっくり戻す、リラックス、首の力を抜いて、吐いて、マット、お腹肋骨、それからアップアップアップ、ゆっくり戻す、お首を抜いて、吐いて、マット、お腹肋骨下げて、お首をアップアップ、ゆっくり戻して、はい、お首の力を抜いて、もう一度、マット、お腹肋骨下げて、アップアップアップ、ゆっくり戻して、お首の力を抜いて、吐いて、マット、お腹肋骨下げて、アップしたら右足アップです、左もアップ、右足前戻す、左、しっかりお腹使いましょう。ワン、肋骨下げて、足が伸びるとき肋骨下がるよ、戻る、下がる、戻る、4、3、2、1、ここまでいったらボール取って膝を囲んで一発でいきます。吐きながらチェンジ、ハッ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 、8、7、6、5、4、3、2、ここでストップしたら、ここから行ける人一緒にクリスクロスまで行きましょう。ガツッと後頭部クロス、チェンジ、1、2、3、4、5、6、7、8、ゆっくり皆さんはボールをそろりと取りまして、一度横向きになったりしてゆっくり深呼吸、ふう、大丈夫、気持ちよかったでしょ。そのこの気持ちよさをね、しっかりこの深呼吸で味わってください。ゆっくり仰向けになったら足を伸ばして、ちょっと伸び入れましょう。
のーびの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 び、はい、緩めて息を吸って吐きます。吸って吐いて、ゆっくり横向きから起き上がってもいいし、夜寝る時だったらもう今このまま寝てもいいと思います。ぜひ暮らしの中に腹筋をよろしくお願いします。それではまた次回の動画で、チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回。